収録してる時にほんと今回困ったわ。なんかいろいろね CM とかなんかとか収録してる時にねなんか後ろでねってなんかうっすら聞こえてくんね今ダメ今静かにしててみたいなこと言うんでなんかいびきうるさいねんこの子。いびきはうるさいね、まるちゃんね。お花ペチャだからね。